3分で皆さんの興味を根本なぎさんに向けるチャレンジです。皆さん推しのいる生活を送っていますか？他の動画でも話しているんですが、推しがいると SNS の更新通知にワクワクしたり、イベントが楽しみになったりと生活に潤いが生まれますよね。事実、推しにときめくことでストレスが軽減されたり集中力が増す、いわゆる幸福ホルモンが脳内で分泌されるそうです。ということで今回は皆さんの生活に潤いを生むかもしれない人物、根本なぎさんについて話をしていきます。今回話す内容は2つ。1つ目は根本なぎさんのご紹介、2つ目は彼女の推しポイントであるギャップについてです。この動画を見て彼女の魅力が伝わり興味を持ってもらえたら嬉しいです。1つ目の話、根本なぎさんのご紹介。彼女は日本のアイドルグループ電波組インクと虹のコンキスタドールを兼任するアイドルです。また電波組インクの派生ユニットネモペロとしても活動しており、アイドルとしてだけでも多様な顔を持っています。それぞれのグループによって表情を変えるのってすごいなーって思います。2つ目のお話は彼女の推しポイントであるギャップについてです。皆さん、ギャップのある人って魅力的に映りますよね。事実、アメリカでの心理学実験によると、ギャップのある人の方がギャップのない人より好感度が 20% 高くなるという実験結果が出たらしいです。そんな人の印象さえも左右してしまうギャップを彼女は強く持っています。彼女は普段童顔で可愛らしい印象ですが、グラビアになるとその印象はガラリと変わり、大人っぽくセクシーな雰囲気を醸し出します。そんな大胆なグラビアはおっぱいの擬人化と評されることもあるほどです。おっぱいの擬人化って天才的な表現ですよね。また彼女は歌においてもギャップを持っています。彼女は普段低めの声で会話をしています。しかし歌唱の際にはその声は一変、力強い高音で歌を歌い上げます。 YouTube では高音ソングで有名な YOASOBI さんの夜にかけるを難なく歌い上げるなど高い声を披露しています。グラビアや歌でギャップを見せてくれる彼女の好感度は 20% 増では済まないのではないでしょうか。ということで今回は根本なぎさんについて、根本なぎさんのご紹介、彼女の推しポイントであるギャップについて話をしてきました。今回の話で彼女の魅力が伝わり興味を持ってもらえたら嬉しいです。また彼女のグラビアは Twitter にてハッシュタグネモグラビアで検索することで確認ができます。擬人化されたおっぱいをぜひチェックしてみてください。以上、根本なぎさんについてでした。この動画が少しでもいいと思ったらチャンネル登録と